のの子夏の後ろパチンとはぜる菓子袋花子座に赤ん坊置けばさらわれる少年と寝息合わせる合わない昼寝ガガンボの 望みを聞いて至るかな日焼けなき少年を包むタオル砂糖菓子の溶ける快楽平泳ぎ遠い子にザブンとかけて沈めおく 夏座敷、父は友達がいない。木目たどると終戦日に突き当たる。栗を剥く、ひたぶる心ありに蹴り。旅のようにリンゴ芯まで腐ってゆく。おばさんのようなバラ園に疲れる。 箱形に直してごらん花苗が猫じゃらしそよぐ足首あらわなるホワタまみれのわたくしの殺し方朝顔の顔で振り向くブルドッグ 生まれつき小鳥なくしたような眉立冬のまだ柔らかいふくらはぎ田の水のたまるところに白鳥く。そわそわそら 動き始めてボタン行き平気なる胸に水仙差し入れよ純白の手袋翼のごとく売る涼しろ涼しろと言い住んでゆく春の森 出てくる人に挨拶するつばくらめ大きい顔してひるがえる西口はよく晴れている花ごろも学校をはみ出す桜海に舞う千年の 桜の中に手を入れる。桜ごと帽子ごと姉はいなくなる桃源郷人はどこにいるのだろう青ばかり使う日子猫だけに蹴り潮干狩り 「その花唄は間違っている」「さつきみ、のぼりしごとくバスに乗る」「弟のひよこよく鳴く夜のバス」